されまして、チャンピオン挑戦者がリングの中央に寄りました。今日のレフリーがイギリスのアーリー・ギブス、ジャッジがメキシコのヒメネス・トラバ、そしてもう一人日本の内田翔一でやります。今朝の計量で両選手ともにフライ級のリミットいっぱい112ポンド 50.8 キロ1回でパスしています。これから第1ラウンドのゴングを待ちます。両者試合が始まりました。八百田さん、木村会長がですね、オグマ陣営の木村会長が、カントの公開練習を見て右のストレートカウンターに気をつけたいということを言ってましたけど、そうですね、オグマ君ってね、どちらかというと左のストレートを使うんですけど左が下がりますからね、はい、この辺は十分気をつけなきゃいけないですね。チャンピオンカラーの赤いトランクスに線が入っています。オーソドックスタイル、これが今右を伸ばしました。チャンピオンのミゲール・カントでやります。そして紫色のトランクス、サウスポースタイルが挑戦者の小熊翔司でやります。身長に差があります。挑戦者の小熊が163センチ、チャンピオンが152センチでやります。右のジャブを使った方がいいですね、小熊ですね。和島さん、はい、この前の試合はですね、大熊3ラウンドぐらいまで硬さが取れなかったということを言ってたんですが、今日の動きをご覧になってどうですか。そうですね、今日は余裕を持ってるような感じですけどもね、はい、私から言わせるとその余裕が、はい、あまり過信にならないようにしてほしいですね、その辺は関東の方でもあまり、まあ今まで2回やったわけですから知ってるということで、はい、その地震が過信になったら命取りになるというようなことを言ってましたからね。関東はね、はい、すごくこの前の試合よりは調子いいはずです。そうですね、はい、山下さん、それにしても関東は足の使い方が少ないような感じがしますね。やはりその辺は衰えてるんじゃないですかね、はい、それからスタミナ温存ということじゃないですかね、はい、いきなり左を突き上げました。あと右が伸ばしました。左は空振り、右が立っています。チャンピオンのカントでやります。左のストレートボディーブロー、ボディーを狙います。チャンピオン、あとこれはダウンですか。ダウンではない、ダウンですね、ダウンじゃないですね、失礼しました、スリップダウンです。一旦チャンピオンをコーナーに寄せましたのでね、主審のギブスさんがヒヤリとしました。これはスリップダウンです、ダウンではありません。ダウンとも取れるんですよ今。そうですね、はい、いい判断ですよね。ちょっと焦ってますね、スリップに指導、尻餅をついてしまいました挑戦者のウグマ。あまりこうエキサイトしないように願いたいものですけれども、ほとんど時間がなくなりました。第1ラウンドです。ロングです。八百田さんの採点が1対10、今日は WBC ルールの実戦法の採点であります。差がありません。第1ラウンドの VTR、 タイトが5位を、そうですね、これで足が引っかかってなければ危ないところだったですね。ちょうどバランスが崩れてるような感じですからね、はい、進軍だったが聞こえておりますが、これは小熊選手のいとこであります熊田正人君、高校1年生が吹いているラッパです。これは1月の4日の時にも吹かれました。1ラウンドでやや鼻血を出しました小熊ですが、今のところ大丈夫のようです。右でボディを狙います。右の左のストレート、右の顔面へ切り返しました小熊。左の顔下げるんだよ。八百田さん、このカントというのは力よりも技の選手ですね。相手の出方によっていくらでも戦法を変えていくという選手ですね、はい、メキシコでは名人という異名を取っています
この辺り全く足を使いません。チャンピオンのカントであります。3年前と明らかに変わってる点ですね。完全に変わってますね。はい、丸山さん、これはスタミナの温存でしょうか。もうね、カンタは完全に考えてますね。はい、少し変装気味になりましたね。あ、輪島さん流になってきたんですかね。それほどひどくはないけど。そうですか、ね、よく相手は見ています。やっぱり変装気味になるというのも何とかしてやろうという気持ちの表れじゃないですかね。うまくはね、ワンツーの速いのを僕決めたらいいんじゃないかなと思いますよ。ワンツーワンツーっていうのね、はい、意外とあの監督っていうのはあの左のストレートが弱いですよ。はい、右から左と決めたい挑戦者の、これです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 、はい、あっとカウンターを送った。カウンターが右をカウンターに出しました。空手すんなよ、逃げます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 。いきなり右をボディに打ちました。チャンピオンのカントです。お馬も曲げていません。うまいですね、うまいですね、豪快なボクシングをします。チャンピオンのカント、フェイントをかけます。お馬1月の試合、そして3年前の1月の試合、タイトルを取られた試合、力を余して負けてしまったという感じが強いので、この試合では10グラウンドやって、その後倒れるような試合をしたいということを言っていました、大馬ですが。あっと、カントもフェイントをかけました。ゴングです。2ラウンドが終了しました。やはり10対10、八百一さんの採点は差がありません。チャンピオンのミゲール・カント62戦して55勝4敗、55勝のうちには15のノックアウト勝ちが含まれています。3つの引き分け、1月30日までの30歳です。19歳でボクシングを始めました。そのチャンピオンのミゲール・カントのコーナーですが、ピンさん、表情を伝えてください。赤コーナーですが、はい、まだ前半ということでほとんど指示らしい指示は出ておりません、はい、一度フェイントをかけていけという指示が一度だけ出ただけです、で、まあ、今のところチャンピオンのキャリアを信用してもう少し様子を見てみようといったところで、非常に静かな赤コーナーです、はい、過去2戦この大馬と対戦していずれも判定勝ちしているカントですが、非常にわずかの差。和島さんね、はい、サウスポーが苦手ではないかという質問をぶつけてみたんですけれども、過去4人のサウスポーとやってるんだそうですが、いずれも勝っているんだそうですね。で、今日もですね、この試合に備えて150ラウンドぐらいですね、サウスポーばかりと、スパーリングを積んだそうですが、そのなんていうかぎこちなさっていうのはどうですか。いや、あのね、はい、あの小熊君がやはりサウスポーではかなりあの上という感じに僕は取りたいですね。ああ、そうですか。サウスポーはみんなやってる慣れというのはやはり怖いですよね、はい、慣れたらそんなにあの苦手でも何でもそんなに関係ないんですよ、はいはい、やっぱりそれだけ小熊君の方が上でないんですかね。その小熊としてはサウスポーとしての有利さを出さなきゃいけないので、プレミでも発揮してるんじゃないですか。そうですか、はい、もう少し欲を言うと攻めてほしいですね、はい、まあ欲を言えばというお話ですが、この小熊にもう少し欲があれば、精神面で強さが出てくれば、決してその夢ではありませんからね。なるほどね、はい、そうですね、タイトル奪回も夢ではありません。八百田さん、そのあたりはあのチャンピオンの年齢的な衰えと絡ましてですね、チャンスですがね、あっと、簡単に、これはバッティングですか。バッティング、はい、まあ、お互いにあの低く今ダッグ来ましたからね、これしょうがないですね。それとね、先ほどから見てますとね、カントはね、右へだけなんですよ、回るのですが、小馬くんの方はね、右を少し出してね、フェイント気味に出して左を思いっきり僕はストレートを出したらいいんじゃないかなと思いますね。相対してるところにいるわけですよね、はい、ですからあの意外と左のストレートっていうのは当たるんじゃないかなと思いますね。また腹で言わ
したハントですが、いや逆にねこういうことをやらした方がいいんですよ。そうですか、関東の方の疲労度が高くなりますからね。あ、なるほどね、はい、ボディーブローです。大人のボディーブロー、ただ体を流していますね。そうです、ちょっとうまくは体を流して打ちすぎるんじゃないですか、ね、左足をもう少し後ろに残さないといけませんね、はい、そうです、まあ、踏ん張って打ってもいいんじゃないかなと思いますね、はい、ゴングです。アンダーアンドは終了しました。やはり差がありません。1対10。35戦して29勝6敗、29勝のうち17の KO 勝ちが含まれています。26歳、挑戦者の小熊コーナーです。大川さん、はい、レポートしてください。1ラウンドにですね、軽い右を送って鼻血を出したんですが、今止まってます。常に左のガードを上げてですね、小熊のコーナーがいい打ち合いですね。いいですね、今ボディから攻めましてね、ボディからあご、ボディからあごといきますね、はい、これでいいんですよ。パンチ力では小熊の方が上ですからね。今ちょっとカウント気味になったんじゃないですか、あのボディは。関東ね、こういうのを応戦させた方がいいんですよ、はい、でガードをね、上げましてね、小熊君は、はい、上げてもっと攻めるべきですよ。ギギギ左を伸ばします。しかし関東も右を返しました。体操と馬の構成が見られました。それで先ほど和島君が言った間合いを打ちゃいけないということですね。そうですね、今カウンター右のカウンターが返ってきました。カントの右のストレートでやります。木村会長もですね、こういうふうにチャンスがあったら畳み込む攻撃を、まあ、重点的に練習させたそうですけれどもね。いや今日はそれが出るかどうか、カウンターですね、今のも。右ストレートをくぐって左のストレートをボディー入れるなんていうのは前ですね、今のも。あのあとね、左の右のフックを入れたらいいんですね、よければ、はい、それから攻めるべきでしょう。細かく攻めるべきじゃないかなと思いますね。和島さん、はい、やはり間をちょっと置くような感じしませんか、大馬。こう攻撃の間にね、この置いちゃうんですね、間を空けるんですね、間を空けずに攻めたらチャンスがもっとできると思いますよ、はい。まあ、なかなかジムではですね、会長がすぐそばについていて声を出しますから、で、まあ、スパーリングパートナーということもあって出るでしょうけども、こう本番になってね、やはりそれが出るかどうか、つまり自分の身についているかどうか、今の分かりますか。いいですね、決められない。そうですね、そうすると関東の右が返ってこないんですが、今も右を食いましたね。この辺にね、いつも時差 の試合が多いんですよね。僅差の判定負けの、その負けの部分ですね。変なボディーブローです。ボディーブローです。いいラック。この後ですね、あとカウンターに、右ナッパーがカウンターで入ってきた。右ナッパーです。やはりチャンピオンです。あと11回の防衛を果たしているチャンピオン、さすがです。あと右のストレート、ちょうどガードを見せますけどいいですね。バランスを崩しました、チャンピオンのハントです。10秒、あった、危ないですね。右が飛んできました、カント。しかし正確さはありません。4ラウンド差がつきました。4ラウンド10対9で小熊が取りました。八百一さんの採点です。これ見て、これ見て、左のガードを下げた。八百一さん、はい、今のラウンドのですね、冒頭部分ですね、右のフック左に反応しましたけどね、はい、小さく攻めなきゃダメですよね。小さくね、攻めるときは小さく。グラウンドに入りました。一見さん、はい、挑戦者コーナーですけどね、先ほどの八百一さんもおっしゃってましたがね、はい、相手が右一発を狙ってるんでね、はい、もっとフェイントをかけてみろということも木村会長注意してますね。そうですか、はい、それから左のガードなんですがね、はい、口が酸っぱくなるぐらい注意してます。だいぶ気負ってるようなので、先は長い、焦るなという注意も飛んでます。そうですね、ただね、はい、小熊君にはね、フェイントをかけられないんですよね。小熊君というのは大体フェイントをかけて打つ選手じゃないんですよね。あま
りにも単調すぎるんですよね、ですから、まあ、ずるいボクシングをしろということは無理ですからね、この際僕はもうどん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 前なく攻めていくべきではないかなと思いますよ。先ほどレフェリーのリルさんが注意を与えたのはバクリンのレフェリーですね、はい、いきなり飛んでいきました右です。矢田さん、今はあの、はい、関東の右ですけれどもね、はい、小熊が右を出している限り関東は左を使えない、はい、やむを得ず右を打ってくるわけですか。 ですけどね、カウントの右っていうのはあの体が、ね、流れるような右なんですよね。体をぶつけてくるような感じでしょ。だからさほど僕はあのパンチはないと思いますね、まあ、それにしてはあのガードを下がったところで来るとやっぱりまずいですね、小熊がね。ただあの一番あのあと右のストライクこれですね、バランスを崩した時に打たれるところですね、はい。サウスポーにはあのライトっていうのはあの有効なんですね。そうですね、当たりやすいんですね、はい、ですから関東はもうやっぱりベテランですね、はい。和島さん、この試合もあの、まあ、いずれにしろわずかの差の試合になりそうですね。そうですね、大久保君はもっと攻めてほしいですね。まだ攻めが足りない。もっと攻めが足りない。左のストレートが入っています。もうここでも休みはできない。そうですね、ちょっと攻めないか。攻めながら休まなきゃいけません。難しいですけどね、はい、攻めながら休まないといけない。これじゃ関東も休んでしまってますからね。そうですね、はい、右へ右へ曲がりながら、あっと左のスクラッシュ、関東の左のスクラッシュ、今な手打ちですね、完全に手打ちですか、はいはい、ですからパンチはあのさほど、なんですよ。今の右くはいいですよ、今のは、スピードありますね、今のは、はい。関東はご覧のように30歳になりまして、下半身よりも上半身を動かすようになりました。足を使っています。5ラウンドが終わりました。八王子さんの回転は10対10です。これまで日本人選手とは4人対戦しておりますが、過去4人の日本人の挑戦者を振り返って、一番やりにくいのは小熊、一番強いのは呉沢ということを言っています。このチャンピオンの関東であります。この2人以外に花形進む高田二郎の挑戦を退けています。和島さん、はい、小熊の木村会長はですね、この関東のテクニックというのはジュニアフライ級からあのヘビー級を通してですね、一級品ではないかというふうに言われていますけれども、ご覧になってどうですか。僕もそう思いますけどね、はい、やはりあのやっぱり老いているんですね、ちょっとやっぱりスピードがないんじゃないですか。体の動きのスピードに少し衰えが来たんじゃないですか。右のストライクです。チャンピオンの関東、オグモグはもっとストレート使いたいですね。ストレート、あまりストレートはボディも使いですね。あんまり今でそれでいいですね。なんだ、はい、うまい具合に体勢を入れ替えますね。うまいですね。ここで休まないでね、すぐ攻めないとダメ。あとです。あと右のストレートが返ってきた。簡単になったか気をつけろよ。すぐに攻めなければいけませんが、その攻める時のガードにも気をつけなければいけません。お馬です。今度はロープに攻めようという関東チャンピオン、面のボディーブローは小熊、正確には当たっていません。リングの中央です。ジャブを出します。小熊左のストレート、おっと関東の右のストレートが入ってきた。やはりストレートがいいですね。
大幕もそれで出すがいいですね。はい、もっと大幕を攻めたいですね。攻めたいですね、もうね。右です。カウンター気味に右を打ちました。カント右のアウト、右のストレート。カントチャンピオンです。しかし大幕を攻めます。1月の4日の試合ではチャンピオンのカントが打たれたらすぐに打ち返すというシーンが多く見られましたが、今日の試合でも小島があった左から。そういう風にカントが攻めたらすぐに打ち返すという姿勢を見せてもらいたいものです。右を出します。ちょっとバランスを崩しました。小島過去2戦に敗れたか、エグマは十分に分かっているはずです。今度時間がありません。終わりました。大分さんの採点は10対10差がありません。ボディを打ってから顔面だったですね。これは確か和島さん、はい、やはりもう少し右の、左のストレートを出してほしいということですか。そうですね、ストレート全部当たってますね。そうですね、はい、7ラウンドに入っています。泉さん、はい、小熊のコーナーですが、その辺のところはですね、はい、木村会長も分かってましてね、小熊郡山で負けたのはこれからのラウンドなんだということなんですね、はい、もっと手数を出して、そしてもっと体を振ってですね、距離を保てという指示がこのラウンドから飛びました。あっと、カントもなんか意欲的にこの回攻めてきたような感じですが、1月の4日の試合を振り返ってみますと、その6ラウンド、7ラウンド、ミゲルカントが取っています。和島さんの言われる休んでしまったラウンドと言いますかね。はい、そうですね、はい、6、7、8というのは本当惜しいですね。しかし、この辺の反省も含めて当選出ています。お馬です。右を出します。お馬のカントにぐるぐる回られていますね。あれは鳥を追うように追うといいんですけどね。鳥を追うように追うんですか、はい、コーナーへ詰めるという。そうなんです。そういうことですね、はい、連打が出るんですからね、はい、それが惜しいな。詰めますがちょっと空回りの感じです。馬左のボディの時に体を流しすぎますね、小熊君。あ、はい、そうじゃなくて、もう左のストレートでいいですよ。パーッと入れるべきじゃないかなと思いますね。あの、カントは右に回ってくるんですからね、左には回ってこないですから。はい、分かりやすい距離に、はい、これで接近していった時のね、ストレートがね、脇に行っちゃうわけですよね。真正面に行かないで脇みんなずれてますね。左のストレートです。ボディーブロー、右のボディーブロー、あっと、カントの右、強いパンチですね。攻められたら必ず打ち返してポイントを挽回しますからね、チャンピオンのカント。去年の11月の30日にチリに赴いて10回目の防衛戦をやった後、その疲労がまだ取れないうちに1月の小熊戦を迎えた。今日のカントと1月のカントと同じだと思ってリングに上がると小熊にとって命取りになると、こういうふうに正規の発言をしておりました。チャンピオンのミゲールカントでやります。チャンピオンらしい勝負をよくしてますね。そうですね、こういう言い方というのはよく知ってますね。無駄がない感じですね、はい、ほとんど時間がなくなりました。左の服、ちょっとバランスを崩した。馬、危ない。ロング、あー知らん。1対10です。サウスポーとしての有利さを生かすということがまあ第一の作戦ですね、ただあとですね、ワンツー、それからアウトサイドステップ、手数を多く出すこと、5発6発ではダメで、それ以上に出したいというふうに言ったんですけれども、まあ足りないですね、足らないですね、それとね、攻撃をかけてね、はい、3テンポ置くでしょ、はい、その間に相手の体勢を整えさせるわけですよ、そうするとカウンターをもらうわけですよ、まあ、カウンター
ったパンチャーというのはそういうところが得意なんですからね、それは呼吸を整えないうちに攻めるというかね、速攻ですよ、これが必要じゃないかなと思いますね。これがちょっと欠けてる感じしますね。はい、この回は攻めてますね。攻めてますか。はい、はい、コンスタントにやっぱり攻めなきゃいけません。あ、ティーナのストレート、いいですね。ハントも打ち返します。この後ね、向かってくるんですからね、はい、その時にやっぱり出さなきゃいけませんね。ストレートね、はい、ちょこっとだといいんですよ、当たると思いますよ、必ず。ハントは隙を見て小熊君をリラックスしてますね。攻めてこれないように、攻めてくる気持ちを解くような素振りをしますね。さすがベテランですね。あ、ちょっと。では、球を切っています。チャンピオンの3年前、相手を取ってからの変化ですが、11回防衛という自信、それから蓄積されたキャリア、これがプラス面、マイナス面、どうしても攻める、いいね、そうですね、体力の衰えですが、行きますよ、攻めます、チャンスです、右のフック、全部ストレート、右のフック、4度、これがね、届かず手を出さないからね。嫌ってるわけでしょ、このラフな攻撃というやつ、ね、そうですね、はい、決してラフではありませんね、はい、あとカントが右を返した、で前を置いちゃダメです、そうですね、チャンスだ、オグマ、ギギギ、オグマ、タイトル奪還のチャンスだ、しかしカントも右を返しました。こういうのでせっかく全般点を取ってもダメになるんですよね。この辺です、この辺です、チャンピオンを取り返すためには乗り越えなければならない壁です。ほとんど時間がない8ラウンド、あと10秒、スロップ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 、入ってくるとカウントの右です。8ラウンド終わりました。体重若さがありませんよ、青木さんの回転、8ラウンドのスロー VTR が出ていますが、左のストレートです。八尾田さん、はい、まあ、試合の前半が終わったわけですが、はい、やはり難しい採点になりそうですね。もう非常にもうリナカーも苦労してますね。そうですね、やはり小川君がね、チャンスをということで打っていきますね、必ず打ち返されるんですよね。そうですね、はい、チャンピオンとしての風格が十分に備わっているカントです。この回あたりね、うまくはね、いいんですよ、ストレート細かくていいんですよ、簡単にしたらいいんじゃないかなと思いますね。カント打ち切りになってきてますよ。ジグザグに追ってませんね。ジグザグに追ってない、ぐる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 回っちゃってますね。あーはー、あっと右のストレートです。カント左のボディーブローです。あっと左側返ってきた、行けろ行けろ、八尾さんこう見てましても、やはりカントの自信がこう感じられますね。自信持ってますよね、前へ出るふりをしましてね、相手に手を出させてカウンターするとかね。木村会長が回りながらという声を飛ばしています。青コーナー、挑戦者の小熊陣営です。今までの監督に今みたいな金振りというのはあんまり見せなかったんですよね。あっと小熊の左ストレート、ボディーブローです。スケール好きではあるんですけどね、そういったところが。
が続くと決して小熊にとってプラスではないですね。マイナスですよ。逆ですね、はい、左のストライトボディーブロー正確には届いていません。決定打がないでしょう。そうですね、ポイントを取るようなまとめて攻めるのがないから本ですね。そうですね、まあ、関東みたいに右のフック右のストレートというもう完全にポイントになるなという感じを持ってるわけですよね。関東は、はい、今そこは持ってないですよね。今、出してないですからね。連打、細かく打つ、それで細かく打った中に決めてもらいたいですね。そうですね、この回でも攻めてるようだけどやはり打たれてますよね。はい、はい、子供は若いんだから後半にポイントを取るような勝負しなきゃね。始めます、関東。しかし、今も先に変わったボディショーです。リングの中央で終了のゴングが鳴りました。10対9、このラウンドは関東が取りました。今のラウンドはですね、今再生しているところぐらいしかなかったですからね。見るところがそれで関東は見るところを決めているということで10対9で取れるわけですね。右のフック、右のストレートですか、はい、今の回の全般ですね、打ってますね。それがよく当たってるということですよね。そうですね、こういうところで関東というものはまずポイントを取っているわけですよね。はい、このね、点を取るのポイントを取るのにね、ダラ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 取るよりね、やはりパッパッと決めて取った方が2倍がいいわけですよね。そうですね、先ほどの9ラウンドの関東のポイントが矢内さんはそういうふうに見えたんですね、はい、この辺はね、レフリージャッジをごまかせるというね、得点じゃない、いいところじゃないかなと思うんですよ。今日の主審がハーリー・ギブス、イギリス57歳です。これまで日本ではロイヤル小林、あるいは具志堅用高、バウト山部、ガッツ石松、こういった選手の世界タイトルマッチでリングに上がっています。今日が日本では5回目です。あっと関東左のフック、左のストライクです。小熊ミーラック打ったらすぐに返してきます。関東しかしそこがまたチャンスでもあるわけです。結局嫌がるからああやって左で出すわけですよね。関東は、はい、詰められるのは嫌がるからああいうことをやるわけですよね、はい、それを振り払ってでも行かなきゃダメですよ。八尾さんの採点では2ラウンドまで、あっと左のフックです。全くの五分、これからあと15回目のラウンド、15回までのラウンドで勝負が決まります。あと今のスタート、この逆転は大きい。大きいですよ、これは。大きいですね。ここまで差がない試合だけにこの逆転は大きい。レフリーのジムスがバッティング、ヘッディングで全体の指示を指示しました。原点を跳ね返すためにはですね、小熊やっぱり細かくもう、はい、そうです。やせが手数ですね。それとね、それだったら今のバッティングをね、原点するんだったら、なぜ注意するんだろうね。そうですね、はい。そう言われれば、そんなに注意がありませんでした。1回だけですかね、これまでにね、注意があったのは。ね、はい。もっともっと行かなきゃいけませんね。そうですね、もう若さで勝負しないといけません。テクニックの面だけを取り合いますとチャンピオン関東に劣ります。小熊しかし若さがパワーがあります。発揮してもらいたい大熊です。挑戦者右から左です。右を出す、しかし関東の右を出した。空振りゴング、10対10の同点ですが、小熊にはバッティングの減点1があります。場内に10ラウンドヘッディングで減点1の10ラウンドなんですが、それを不満とする8000人のお客さんから声が上がっています。今日は
お父さんとお母さんがこの会場に応援に駆けつけています。挑戦者の小熊昌司、残るラウンドはあと11、12、13、14、15グラウンドになりました。皆さん、これから後も言えることは同じのようですね。もう攻める予報ね。そうですね、あんまり考えてたらね、終わっちゃいます。決定的な差ではありません。まだまだ挽回の余地があります。小熊の精神力にかかっています。ホールドという大きな声が館内に響きました。しかしレフリーのギルスさんはチャンピオンカントに注意を与えません。誰が見ても勝ちだというような試合をするのは容易ではありませんね。特にこのチャンピオンカント、このカントに対してはそれが言えるようですね。それでね、2度やっててね、おそらく2度とも2度、3度目のこの試合もね、同じですよ、はい、同じでダメですよね。進行性がないわけですよ ね、 そうですね。やはりどんどん変えていかないとダメですね。そうですね、はい、和島さん、はい、同じ選手と2度3度やるというのは和島さんもお得意だったわけですけれども、そうですね、チャンピオンの立場としてはどうなんですかね。やっぱりね、精神的な面で相手に対する駆け引きをね、うんと持たないことにはゴムゴムじゃやっぱりダメなんですね。小熊が右目を切りましたね。右目ですか。そうですね、右目の上ですね、はい、また今度かこれは大熊攻めなきゃダメだな。こんなような感じもしたし、まあ、パンチじゃなかったですね。そうですよね、ちょっと頭が当たってるような感じがしましたね、はい、この傷はね、前のラウンドからなんですがね、はい、このラウンドちょっと広がりましたですね。そうですね、血がはっきり見えてますね。左の服です。出血の部分を左の服で攻撃します。カントです。左のストレートボディに行きます。オグマ、試合がストップされるほどの傷にならなければいいんですけれどもね。傷ではないですね、はい。しかし思いたくはないですけれども、先ほどのヘディングの処置にしてもやはり日本人ではないというふうなことが引っかかりますけれどもね。あっと、右から左です。なんとほとんど時間がありません。11ラウンド、このラウンドも決定的なポイントを奪うことができません。小熊です。あっと、うまいですね。1ラウンドがありました。八尾さんの回転は10対9、カントがワンポイント取りました。11ラウンドのカントの右のストレートが入ったところです。スロー VTR が出ています。この辺りはやはりもううまいですね。現在カンクンというメキシコの観光都市に部屋旅14、レストランバーがついたホテルを経営、その他16ヘクタールの土地を持ちまして、半分を使って家電を経営しているこのチャンピオンのカント、ブティックも経営しています。和島さんね、はい、このチャンピオンなんですけれども、もうすでに十分財は蓄えたと。なるほど、それ以上その危険を冒してまでボクサーを続ける必要はないということで ね、 なるほどね。できれば今年中に15回の防衛記録を立てて、チャンピオンのまま引退したいというようなことを言ってるんですが、どういう意味を求められますか。なるほどね、余裕を持ってチャンピオンのままやめるっていうんでしたらいいと思いますね。チャンピオンのままね、はい、しかし何としてもそれをストップして、やっぱり開催、日本でも開催ですね。もう伝統ですからね、はい、日本の伝統ですから、フライ級はですね、はい、もうぜひ取りたいですね。日本で行われですね、世界タイトルマッチ、今日が130試合目、フライ級の試合が一番多くて33試合ですね。そうですね、なるほど、はい、まあ、伝統のある日本のフライ級、メキシコへ3年間行ったままですが、ぜひ取り返したい、ここまで。3年前にチャンピオンベルトを失ってから消極的だと言われたので、積極的にボクサーファイターに変えたというこの小熊ですが、今日の試合ではまだまだ足りません。あった、パンチを外して右を打ちます。カントです、チャンピオン。
おめもも勝ってると思ってるんですかね。ちょっと攻めが少ないですね。そうですよね、はい、もっともっとどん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 いかないといけませんね。またおいしし、レジルから気が一つに寄ってきました。5年生の今です。あと2メートルカウント、カウントのカウンターです。今の左のストレート、ボディーブロー、左はもう一発空振り。一番おそらく今苦しいでしょう。しかしこの苦しさを乗り越えなければチャンピオンベルトは返ってきません。挑戦者の小熊です。最後あとはカウンター気味に右を食いました。チャンピオンカントの右のストレートです。今左でボディーを振りますがカントの右が返ってきます。試合では八百田さん、疲労が残っていたチャンピオンカントだったわけですけれども、今日の動きは1ラウンドから今まで通した感じではさほど変わりませんね。一番全般にね、やはり動きをセーブしてますね。セーブしてますね。後半に持っていってますね、そうなるとやはり後半やはり打撃がなんかうまいですよ。この辺りはこの前の試合をビデオテープで何回も振り返っている小熊、ペースタイムは分かっているはずですが、小熊君にはそれだけの器用さがないわけですね。今度戦法を変えられる時なんですけどね。ワンがなりました。12ラウンド終了。八百田の対戦は10回10です。12ラウンドのカントの構成です。セコンド陣もですね、ワンポイントがツーポイント負けているということを意識してますね。分かってるわけですね。今のラウンド、お馬に伝わりました、はい、攻め方に変化が見られるかもしれません。しかし、この攻め方の変化を見せてもらいたいところですが、カントの防御も非常に強いですね、これは。で、開くと出さないとダメですね。そうですね。もう開くはないですよ、はい。攻めなきゃダメですね。放送席、はい、こちら赤コーナーカントのコーナーですよね。セコンドにやっていますカント選手のお兄さんカルロスカント、試合中イケイケとかフェイントしろとか大きな声出してるんですが、はい、リベロマネージャーは1ラウンドから非常に冷静でですね、試合中ほとんど声かけておりません。まあ、気合の中にも非常に余裕がみなぎってますカントコーナーです。信頼してるんじゃないですか。そうですね、はい、もしくは小熊の公開スパーリングの時にも姿を消してますからね。もう全部で30ラウンドこの小熊とは戦っているカントですから、本人ももちろん分かっているだろうし、対策も十分だということだったんでしょうけどね。右目の気が心配な小熊ですが、テクニックというのはそんなにその頃変わるもんじゃないですからね。そうですね、はい、それとこの前の試合が3ヶ月前ということですからね。右の服、左の服です。カントですね、そうですね、おそらくカント自身もですね、リードしているということが分かっているでしょう。そのリードを十分に保って攻めるというような感じになってきました。オグマ君はどうして攻めていいか今分からないところですね。そうですね、はい、1回目の、はい、そうですね、それを追うようにもっと追わなきゃいけませんね。1回目の試合が仙台、これは木村会長の距離、そして2回目の今年1月の試合が郡山ということで、かなりプレッシャーがあったそうですが、この東京ではリラックスできると言っておりました小熊。それで公開練習はね、すごくリラックスしてね、戦ってましたね、公開練習の水沢全部は。この公開練習の時に出た良さが今日のリングではまだまだ出ていません。こん
のわずかですね、出てるのがね。はい、13ラウンドが終了しました。大石さんの回転は10対9、やはりチャンピオンカントでやります。徐々に余裕があります。1970年にギャーダルペ夫人と結婚しまして、3人の男の子もパパでやります。まあ試合はこれから14ラウンドに入ります。ますます時間がなくなります。積極的に攻めなければいけません。これが焦りに出るといけませんね。出てくるところを左で引っ掛けました。チャンピオンのカントです。ちょっと一緒としているチャンピオンのカント、このストレートが右、クロアから右です。今攻めて欲しいところ、しかしカントも息を出します。今軍が打ってくるとね、必ず打ち合いますよね。そうですね、打ち合いになればチャンスなんですよね。そこでその公開スパーで見せたような良さを見せてくれればと思うんですが、はい、今までもうやらかくやらなくていいですよ。カントを狙ったっていいと思うんですよ。カントをポンポン出してね、その前に一発で入れればいいんですよね。はい、手数が少ないですよね。少ないですね、はい、もっともっと手数を出してチャンスをつかまなければ、まあ、カントの方もね、手数が少ない方じゃないですけどね、半分でしょ、カントの。そうですね、昨日の記者会見、そして今朝の競技を見た感じ、あの顔色もですね、そんなに悪くなくて、よかったですね。減量の失敗ということは考えられないですよね。それであの、この前の仙台の試合よりは僕は悪いと思いますね。あ、それが鳥山ですか、鳥山の試合は悪いと思いますね。試合内容、あの、会場までの、はい、音楽の方はあの悪いと思いますね。先方も、先方も良くないですわ。逆にこの前の試合よりはいいんじゃないですか。はい、これはね、カントはいいから小熊君の力を出せないんですね。そういうこともありますね。あとバランス力でした。あんまりすごくないですね。あそこ当たってジャンプしますよ。あの時ダウン、あの当たればダウンですからね。そうですね。あと右の引き、左の引き、カントの構成です。45ラウンド目です。
しここでひっくり返さなければ3年前に失ったタイトルが返ってきません。小熊です。連覇は大関。どちらの手が上がってもおかしくないような判定ということ で、そうですね、お客さんも本当にあの息を呑んでその判定の一瞬を待ったわけですけれども、はい、今日はほとんど皆さんがですね、はい、腰を立たせましたね。そうですね。判定がおりました。チャンピオンミゲールカント12回目の防衛に成功しました。リング上では認定証の授与が行われます。和島さん、はい、もう試合中にも何度も出たんですけれども、やはりもう一歩の攻め込み、もう積極性がなかったということですか。そうですね、はい、なんか変だな、なんか変だなと思ってるうちなんか試合が終わってしまったような感じ、まあ、関東の元気が良かったということもあるんでしょうけども、それにしても小熊君はもっと負けは負けですから倒されてもぐんぐんいけなかったんですね。そうですね、はい、やはりあのかなり落胆した様子、まあ、おそらくあの今回はですね一番のチャンスであって、あの勝てるという意気込みで臨んでいただけに、ね、挑戦者コーナー八重さんご覧になってどうですか。はい、やはり前2戦と同じパターンではねどうしようもないということですよ。そうですね、はい、もっと僕は策があってもいいんじゃないかなと思いますね。やはり世界タイトルやってチャンピオン取ろうという選手なんですからね、それぐらいの気前がないといけないと、はい、その反面チャンピオンにはねその何としてでも勝つんだという意気込みがあったでしょ。そうですね、はいはい、その辺が違いますね、はい、今勝ちましたチャンピオンのカント選手に番組提供スポンサーを代表して長谷川本舗の長谷庄司副社長から勝利社長としてトロフィーが贈られたところです。検討しました小熊選手にはカントが贈られます。また勝ちましたカント選手にネットワークを代表して仙台放送荒木正雄取締役東京支社長からトロフィーが贈られます。検討した小熊選手には盾が贈られます。さて正式のジャッジペーパーが届きました。